くしゃみは秒速キロで飛んでいる？くしゃみの風速は時速320キロに達することもあるんです。くしゃみは体内の圧力を一気に解放する動作で、空気や飛沫がものすごい勢いで放出されます。これは新幹線並みの速度。ウイルスも一緒に広がるため、くしゃみの際に口を押さえるのは必須です。たった一発のくしゃみが空気中にウイルスをまき散らす。風速を知ればマナーの意味も変わってくるかも。くしゃみをするときは口を押さえよう。